き声は好きですか？ささやき声。ささやき声ですか？はい。好きです。やっぱ耳の近くとかで、ささやかれると、ゾクゾクするんですよ。嫌いですか？いや、嫌いじゃないですけど、まあ、いい感じの大人が、大人の男二人が、このアクリル板越しに、ささやき合ってるって、気持ち悪くないですか？気持ち悪いですけど、でもなんか昔を思い出しますよね。俺も学校とかで。どんな昔？学校とかで、ちょっと授業中友達とこうやって、あのさ、今日終わったらさ、あそこ行かないみたいな。うん。違いますかね。これは、僕の物差しで、物を言うだけなんだけど、はい、小さい声とか、ささやき声で言うことって、人って本音だと思わない？ああ、確かに。すごくその人の本音を伝えてるんだなって、いつも割と、思って人の話を聞いたりとかするんだけど。考えたこともなかった。マジで？はい。いや、俺結構思ってましたね。へー。でも、このボリュームでやってて、はい、全国38局ネットで、きついと思うんだよね。そろそろ。で、しかもさ、これラジオやってるわけじゃん。ラジオ聞きながらみんな寝られちゃうとさ、そうですよね。しかも、ラジオやってる。意味ないよね。木村くんはお願いされてるけど、うん、俺、お願いされてないんですよ。それなのにやっちゃってるんですけど、大丈夫ですかね？いや、割と匠のささやきの方が、芯があって、俺はいいんじゃない？それが本心ですか？本心、本心。これそろそろやばいです。すいませんでした。